前傾らしいです。前回予告した通りブレーキつけました。こんな感じです。作り方はまず付属のエッセンドメリアステイに上から AR シャーシ FRP フロントワイドステイをちょうどいい穴に留めます。次にブレーキをつけます。使うパーツは AR シャーシブレーキセットです。今回使うのはこの赤枠で囲った部分のみです。これもいい感じの穴に取り付けてください。そして FRP プレートとブレーキステイの間には付属のスペーサーを挟んであります。椅子の長さはご自由に。わかりにくいところは一時停止またはコメント欄や Twitter で聞いていただけたら幸いです。最低基乗高はこんな感じです。一応ミニ四駆のパーツについてくることが多いスパナは厚みが約 1mm なのでスパナが下を通れば車検をクリアします。なのでこのマシンはクリアですね。ここはスペーサーの厚さで高さを変えることができます。とこんな感じで次回はフロントステイをつけたいと思います。ご視聴ありがとうございました。